チャス。チャス。まぶしい。もうオランダ行った時にさ、なんか林の中でサッカーやってるのかっていうぐらいちっちゃくてさ、オランダの選手が180以上の全員、もうちっちゃいでしょ、160ちょっとだっけ、いやちょっとね、7 でかいやつってさ、意外にリーチはあるけど足のね、うん、鈍いが、日本人よりは、うん、やっぱり日本人の方がこう小回りが効くという、だからもう触らせないみたいな、お忍者かみたいな、だからそれが日本のいいところですね。そう、だからそこをやっぱちょっと捨てちゃいけない、うん、同じようにやっちゃいけないと思うんだ。あのさ、メキシコがよく似てるって言われるじゃない、サッカーの、あの体型もコーチだしね、メキシコは、うん、酸素が薄いんだよ、だからそこで鍛えてると酸素が濃いところに行くとすごく楽なんだ。だからメキシコ行ったからさ、きつかったの、きつかった。逆にコーチで最初もすごい負荷の高いトレーニングして、でコーチじゃないところで試合するとある程度やっぱり心肺機能は楽だったりするし、じゃあもうあれだな、日本はサッカー場コーチにつく、高い位置に。いや夏はきつい、いや夏はもうクソもないよ、いや本当に酸素なんか吸わなくて、だってヨーロッパだって夏シーズンないんだよ。いや日本の時期おかしいよな、あれも俺さ、人が入らないのがさ、この時期やっときゃさ、スポーツがやっぱもうあんまないんだから、うん、この時期にやっとけって言うんだよね。あれなんて、その雪国、そうそう、雪降るとか東北とか北海道とかが、それこそもうお客さんも行けなくなっちゃうし、夏だ、秋、そう、秋春、秋春制にすると、冬挟むと結局そのヨーロッパも寒いぞ、もう。だからヨーロッパはその雪の対策ができてるけど、うん、だから日本はサッカーだけじゃないからさ、そのヨーロッパはね、除雪とかもすごい早くできるけど、そういうのも進んでないわけだから、なかなかそういう案は出るけど、そういうところでいつもやっぱり変わらないみたいで。だサッカー場に ヒーティングが入ってるんです、球場に。ヒーティング、うん、だから雪を溶かす、オランダなんか。だから雪降ったって積もることないんだよ。日本はまだその設備がないんだよ。ないんだよ。作りゃいいじゃん。だから雪とか、ね、めっちゃ軽く言うやん。いやいやいや、いやだってさ、だからこれが飛行機が飛ばないとかっていうのもあるしさ、そしたら試合が延期して結局もしかしたら夏とかまで伸びちゃう、大げさに言えばね、とかって、うん、風になるかもしれないし、うん、だから結局いつシーズンの終わりってなって、どこが優勝でっていうのも、でも夏であのままやってたら死人が出るぞ、お前、温暖化になって。いやそれは本当にやってる方が感じるけど、感じるでしょ。 J リーグ、プロサッカーが何年続くか、それを考えると、そこの設備投資っていうのは俺は別にやった方がいいと思うよ。それはね、でもどこがお金出すかとか、それはもうずっとここ何年出てる話題だけど、じゃあ YouTube チャンネル出すか。そうですね、出せねえこのぐらいしかない、ここだけ行く気が溶けてますここだけ引いてるみたいな何センチなの来年10センチに伸びたとか長い長い、5センチかな、見かねてみんながもう出してくれるそうだ、そこ狙う、そうだみんなが街で、まあ、ポケモンを持ってみる、もう10センチ募金っつってさ、ヒーティングがこう募金で伸びていく、だからやってるじゃないですか、サッカーの試合、そんな簡単にいかないと思うけど、サッカーの試合で募金箱を置くとか、いいの、全然いいの、しんどいね、見に来る人もだいぶお金使ってもらってるからね。でもやっぱ俺は時期的にやっぱ考えたい、人が入るんだったらこの時期だよ、やっぱ野球もないしね、うん、時期ずらした方が絶対いいと思うよ、うん、で設備投資なんかもう何十年先のこと考えると、やっぱりやっといた方がいいよ、どうせどっかでやりますもんね、うん、だって世界基準にさ、時期的にしないとさ、調整だってさ、ワールドカップの時とか困る時もあるし、あと J が止まったりとかさ、まあ、いろいろ面倒くさい不規則な日程になっちゃう、海外の基準でやってるから、だってボール、FIFA がこのボールを使えてたら全世界でそのボール統一になるんだよ、やっぱそのぐらいの組織があるのに時期が違うなんていうのはちょっとありえないんだよね、うん、でもね、俺はこれから温暖化になっていってね、本当にね、もう温度は下がらないらしいよ、じゃあもう無理ですよ、もうやらなきゃいけない、いやだから夏なんてサッカーなんかとて もう自殺行為になってると思うよ、じゃあもうサッカー界に、だって甲子園だって予選の時に東京ドームを使うって暑いから、暑いからでも野球ですらそうなってんだ、じゃあもうちゃんとカメラに向かって言ってください、サッカー界の皆さん、ね、もうサッカー界言って変えましょうね、そのために募金を、
じゃないと夏場のサッカーよりもやっぱこう気温が落ちてある程度動けるサッカーの方がやっぱ楽しいよ、うん、やってる方も見てる方も夏はね罰ゲームで2チームやってるみたいな感じがするんだよねいやだから、まあ、ちょっと日程的にちょっと考えてほしいなと思います。